大島町は、かつて、長崎県西園木郡にあった町である。2005年4月1日、大瀬戸町、西比町、西海町、佐木戸町の5町と新設合併し、西海市となった。なお、本校では、大島町の旧省である黒瀬町及び黒瀬村についても記述する。長崎県の西園木半島東北西沖にある大島、及びその東側にある寺島などを、 主な行政区域とした。大島と寺島の間は、寺島大橋により結ばれている。また、寺島と西園木半島の間には、大島大橋がかかっており、大島と西側の霊浦島の間には、中飛橋がかかっている。大島町では、他の彼れ木根地域各町で見られる里の地名を設置していない。このため、大島町番地のように町名の次に番地を表記する。 住所表記となる。なお、明治時代の長崎県広報や西園の郡軍現一般には、大島町の旧自治体名である、黒瀬村時代に使用されていた以下の住居が記載されている。もともとは、三井松島産業大島工業所を有する炭鉱の町であった。閉山に際して企業を誘致し、1973年に大島造船所が設立されて町内に本社を、 置いている。また、第三セクターとして、大島酒造が設立され、麦焼酎や芋焼酎を製造している。ありがとうございます。